どうも皆様いかがお過ごしでしょうか。うかでございます。それじゃあ続きやっていきましょう。マネジメントですね。とりあえず一緒に休暇を与えよう。宮野原さんお疲れ様。そして権利契約を取ってきてもらおう。稲垣さんよろしく。ネット配信権、これ結構プラス。瀬戸崎さんはとりあえずリハビリかな。リハビリしとこう。はい、とりあえず怪我さえなければチームとしてはなんだかやっていけるから。はい、集客力アップ、うん、いいよいいよ。よし、いいね。加山さんにやらせれば外れはないと。はい、リハビリメンテナンス完了。よし、いいぞいいぞ。はい、そして赤字か。それでもまあしょうがないな。こっからだ、こっから。じゃあちょっとファンサービスを。加山さん全然疲れないね。ここぞとばかりに球団人気を上げておかないと。もうファンは神様だからね。あ、そうかそうか、水越さんごめんなさい。じゃあ秘書、教育をちょっとしておこうかな。器量は結構あるんだよね。そうなってくると経済研修で経済力を上げるべき。広告宣伝、じゃあネット広告出そうかな。はい、練習機材、新品に買い替えていいよと。金は出す、いくらでも。はい、いい勉強させてもらいました。お、はい、あゆせんべい、やっぱりま、うん、ダメか。どうなんだろう。あーっと、資金がちょっときつい。ギリギリなんだね、オリックスと西武で。西武じゃねえな、もうライオンズだな。うん、ほい、元のチームに残留と。あー、契約できなかったか、ちょっと痛いな。とりあえず、はい、経済で、トレー、どうしようかな。球団整備やってもらおうかな、もうちょっと。とりあえず3万人収容はできるようになって、で、価格上げてもいいんじゃないかな、ちょっと、値上げぐらい。あ、ボランティア、おい。じゃあね、ここはじゃあ、はい、福祉団体に寄付。どうしようかな、男は黙って、7000万ぐらい出すわ。うん。おい。球団人気26アップっていう。いや、いいね。やるぬ偽善よりやる偽善ってね。やらぬ善よりやる偽善か。はい。よーし。いいね。堀口、どんどん成長してからいいよね、チームも。よーし、いいね。JSP ボールリンク。いや、でも全然、うん、いいよいいよいいよ。よーし。結構儲かってるね。はい、キャンプ地。もう出すよ、俺は出す。ハワイ行こう。ついにハワイへ。もう余裕で出しますから。もうお金にはね、結構余裕ができてきた。やっぱり球団人気が増えてきて。それがでかくて。とりあえず疲れを取ってもらおうと。で、権利契約。あー、ちょ、やめとこう。うん。しばらくいいや。とりあえず、できることをやっておこう。フードメニュー。どうしようかな。どのメニューを開発しようか。お弁当でしょ。お弁当は大事。で、どうしよう。じゃあ、秘書教育をしようかな。じゃあ、人事研修で。ほい。新品に買い替えよう。うまく下取りに出してもらってね。そして、おい。まずまずと。まあ、これからだね。はい。うん。ほい。いいね。新刊しゃけみ、なんちゃら。なんでも検索サイトカバー。すげえな。はい。名前がね、ちょっとシュールですけど。おい、とりあえず、水越さんはひたすらもう、ちょっと、敏腕秘書に、第一秘書としてね。瀬戸崎さんは休んでもらっていいかな、とりあえず。うん。ほい。よーし。まあまあいいさ、徐々にやっていこうや。権利契約。稲垣さん取ってきて。はい。こちらね。球場看板スポンサー。で、ファンサービスを加山さん。はい、ファン交流イベント。子供たちにね、気に入ってもらえれば、もう長年いけるから、もう。どうしよう。じゃあ、ネット広告へ出しておこうかな。はい。そして、おい。よし、サイトカバー。おい、大好評。選手の能力も上がるから最高だよね。はい。よーし。
いいぞいいぞ。うん、なかなか悪くない。はい、そして本年度分はいくら返すんだっけ。30億、失礼しました。30万は安すぎるわ。よしよしよし、順調ですね、なかなか。そしたらファンサービス相変わらず加山さんにやってもらって、もうズバ抜けてんじゃねえか、人気チーム人気は。テレビ放映権、うん、放送権はもう売っちゃおう。で、生徒崎さんどうしようかな。フードメニュー、球団グッズ開発を依頼。これはね、こっちだな、球場設備。で、水越さんにやってもらおう。で、ショップを増やす。もうちょっと増やしても面白いんじゃない?で、これで、さらにフードメニューの強化。いや、グッズだな、多分。うん、グッズにしよう。ユニフォーム、これ大事。やっぱ一体感示してもらわないと。はい、視察行くよと。よーし、素晴らしいね。おい、一気に下がったな。ホクホクなんだ、他の球団は。いや、ちげえや、俺が借金返したからだ。借金ってか、返済をしたから。はい、試合観戦招待、プレゼント企画。さあ、オープン戦間もなく始まるんじゃなかろうか。まだか、2月は。3月ぐらいだっけ。お、いいね、関東エリア4億。大黒字だよ。素晴らしい契約してくれたね。いや、さすがだわ。はい。で、ファンサービスを忘れずにと。はい。で、どうしよう。秘書教育、水越さん、人事研修。リハビリ施設をちょっと、うん。メンテナンスしとこうかな。これ。はい。そして、おい、ハワイにキャンプ地だってさえ来たよと。人事研修どうだった?まずまずで。なかなかうまくいかないね。おい、いいね。大成功じゃないですか。浜崎大丈夫かな?グラインド運輸。おい。そして、ファンサービスは、まだまだ続ける。グッズプレゼントしとこうかな。フード。とりあえず、球場をね、しっかりとした設備に。感じにしておきたいんだよね。平均価格って300円は上げてみようか、ちょっと。うん。質も豊上で。やっぱりこう、お客さんがお金使ってくれないとね。焼き鳥、ハンバーガー、ホットドッグ、たこ焼き、焼きそば。焼きそばでしょ。で、とりあえず OK。ほい。いいぞ。球団人気もアップ。16円下がったか。まあ、でも2種類増えたんならいいや。よーし。うまくまとまらなかった。まあ、しょうがない。そうなかなかうまくいかないよねっていう。これそうだ、コーチスカウトしてみようかな。あ、ダメだ、成功率低すぎるわ。これやめといたらいいや。とりあえず、もうエース2人が、休むのはあれだけどしょうがない。代わりに権利契約を、じゃあちょっと、はい。球場看板、ファンサービスを水越さん、グッズプレゼントしといて。で、トレーニング設備の、整備。これでどうだ?ボランティア行ってらっしゃいと。どうしようかな?とりあえず、はい、任せていいや。はい。うん。ちょっとずつ、あ、これいいね。成長するから。おい、あまり盛り上がらなかった。まあ、しょうがないな。あー、適材適所っていう言葉は本当にあるね。まあ、しょうがねえや。そしたら、とりあえず、権利はとりあえず、まあ、まだいいや。焦らず。はい。で、リハビリ施設もちょっと、これは、はい、メンテナンスしておいて。さあ、オープン戦始まりました。はい。おい。かなりいったね。こう、急に動かなくなった。なるほど。耐久性ね。こっからだ、こっからだから、そういうのって。よしよしよし。とりあえず資金が40億はすでにあるっていうのはでかいね。それは本当思いますわ。ネット配信券。これが結構1億とかっていう額になるから、素晴らしいよね。
試合観戦招待、これは外れない。とりあえず、あ、瀬戸崎さん無理だ、休ませよ。2週間の休みを与えると、ということで次回へ行きたいと思います。お楽しみに。最後までご視聴ありがとうございました。気に入っていただけたらチャンネル登録をよろしくお願いします。動画のアイコンや概要欄のリンクからチャンネル登録できますので、登録、高評価、コメントお待ちしております。明日の動画でお会いしましょう。うかでした。レイでした。またね。またな。